三原方面普通列車の戸崎行きです。これから西の会は白市、有道、大津の順に終点戸崎まで各駅に向かいます。途中白市には19時55分に着きます。高知20時6分、終点戸崎三原20時23分、終点戸崎には20時32分に到着いたします。列車は3両で運転をしております。お手洗いは一番後ろの車両に6箇所ございます。お客様に車内での携帯電話の使用についてお願いをいたします。優先座席とその付近には携帯電話を切りください。それ以外の地点はアナログボードに設定ので、通用はおやめくださいますようお願いします。車掌は小林です。終点の戸崎までご案内をいたします。次は西高谷です。まもなく西高谷です。出口は右側です。焼きますのにご注意ください。次第にご通行がございますのでお気をつけください。白市です。よし。出ました。次は白市です。
次は入道です。
次は高知です。
長が車内に参ります。お時間の都合で切符をお持ちでないお客様、乗り越しをされるお客様、その他ご用のお客様は車掌を通りました際お知らせください。
もなく本郷です。お出口は左側です。開きますドアに気をつけください。次は三原です。お出口は右側4番乗り場に着きます。三原からの乗り換えのご案内をいたします。新幹線岡山方面こだま758号新大阪駅20時29分ホームとありまして7番乗り場から乗車いたします。新幹線広島方面こだま757号博多駅20時58分6番乗り場から乗車いたします。新幹線ご利用のお客様、お近くの階段、エレベーターを降りられまして、新幹線乗り換え口へお越しください。山陽線、尾道、雪山、倉敷、岡山方面、普通列車の瀬戸駅、20時34分、着きました同じホームの向かい側3番乗り場から乗車いたします。呉線、高野海、金原、安平方面、普通列車の0駅、21時38分、ホーム変わりまして、1番乗り場から乗車します。山陽線、溝崎を先、尾道、福山、倉敷、岡山方面をご利用のお客様、向かい側3番乗り場に参ります列車をご利用ください。また、呉線をご利用のお客様は、1番乗り場の列車をご利用ください。次は、三原です。
ご愛顧のボタンを押しますとドアの開け閉めができます。皆様のご協力をお願いいたします。乗車ありがとうございます。まもなく出払いです。ドアの横のボタンをただいまハンドルドアを開いております。ご愛顧のボタンを押しますとドアの開け閉めができます。皆様のご協力をお願いいたします。この列車が20時28分に発車をいたします。普通列車糸崎行きです。次は終点糸崎に停まります。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。をご利用くださいましてありがとうございます。次は終点糸崎です。お出口は右側内側通り側に行きます。到着の際に列車の左右に揺れますので、お乗りのお客様、お足元にご注意ください。終点糸崎に最後のお客様はお出かけです。またお客様に最後でまた寺橋岡山方面普通列車の瀬戸行き20時39分着きました。同じホームの向かい側2番乗り場から車をいたします。山陽線岡山方面をご利用のお客様、向かい側2番乗り場のホームでお待ちください。ご乗車ありがとうございます。まもなく終点糸
です。お出口は右側1番乗り場に着きます。いただきますように気をつけください。また車内にお忘れ物のございませんよう気をつけください。到着の際に列車が揺れます。お立ちのお客様、足元に気をつけください。また糸崎より先山陽線岡山方面をご利用のお客様、向かい側2番乗り場のホームでお待ちください。終点糸崎です。また糸崎です到着後、同じ車は回送列車となります。乗車にはなれませんのでお気をつけください。